してですね、こう収入プランとか。こちらの方で日本で仕入れたベースになる車と部屋の部分を、ドッキングさせてコンプリートしたものが日本国内に流通しております。タイで生産するメリットって何ですかね。これからはですね、やはり ASEAN に目を向けていくときに、やはりタイという国自体がこうハブになるような形でですね、戦略的な展開をしていきたいと思っております。実際ただ課題も出てきていますか。そうですね、やはり言語の問題が私の中でもありまして、当然ですけども、まあ、英語圏ではないので、英語の通じる方というのは限られますので、やはりその、まあ、タイ語ならタイ語、例えばベトナムならベトナム語も、やはりある程度知識のある通訳さんがいないと思ったよりこう意思が通じないであるとか、日本人の考え方、それ自体を理解していただくということが難しいので、うまくこうなんか調和を取っていく、そういった部分が難しい部分があると思います。今後もう山形とタイを結びつける上でキーポイントって何ですかね。そうですね、山形では当然空港もありますので、ね、今回お話しあったように、やはりこう密にこう観光で行き来が発生すれば非常に面白いと思いますし、これ私どもで今考えているのは、やはり、まあ、昔 JR さんがやられたトレンタ君のように、いわゆる公共交通機関とキャンピングカーというこういった相性でいわゆる観光を楽しんでいただくとか、ツアーパッケージを組むとか、そういったことなどもですね、視野に出て動いていきたいと思います。生産国からですね、今消費国にタイは変わりつつありますので、やはりよりですね、安価に作れる場所に移転することは当然あると思うんですけれども、タイの拠点を離れるということはないと思いますので、ね、これからの大事な拠点の一つだ。それはなぜですか。タイではもう車自体が仕入れることができますし、いわゆる為替の問題がなくタイでは販売が可能なので、そういった部分で今度は消費国としてですね、タイ向けの生産モデルを作り続けることができますし、キャンピングカーをコンテンツとして見てもらって、タイの社会に溶け込むように、動いていきたいなと思っています。